ドリンクだったんで、ちょっと今回頑張りたいです。すぐ手腐れっか。うっせえなバカし、バカ。ドリンク。いや別にいいじゃん。また、またか。このリアクションで引退だお前。さあ、たつきさん何が出るか。いやマジ終わりとか来たら爪。大したことない、大したことない、大したことない。たつき選手。イベントプレゼント、ドリンク。何も食べれない。あ、マジか。はい、来ました恒例のね、もう彼はもう水しか飲めません。これに頼るしかないからね。めっちゃ多いよね。もうちょっとお腹空いてから食べたいっていうか、もうちょっと食べたいだけ食べたいから。ドリンク飲めないからね。どうぞ帰ってね。タスキタスキ、俺ごめん、ダッシュだけど1時間後できるわ。俺らも煽りすぎて後退して。全員早く終われ。はい、ということで、まだね、一発目のあれ、剣は皆さん告知してないんで、もう2時近いということで、第2回ルーレットやっていくことで、よっしゃ。しかもやばいのが、後ろにディズニーシーナンバー2に美味しいホットドッグ見て、ユカタンかチキン、チキンでもいいよ、なしなし。はい、軽食がっつり。うわうわうわ、余韻なしで食いやがった。余韻なしで食った。これはしんどい、マジで。第3回ルーレットだ。がっつりか軽食。はい、よろしく。
ガッツリガッツリやっと初めて聞く原作ドリンク程よいガッツリガッツリはいもうじゃあいい加減にガッツリやばいめっちゃいいよそれよしやっとかけたじゃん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 お疲れ様泣いてますね。ああ寝てたわ。暇すぎて寝てたわ。暇すぎて寝てた。水が無料なんですよ。みんな知ってるみんな知ってる。もう美味しい。来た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 。はいお待たせしました。ギューカリー。ビーフカリーね。ビーフカリー。とビーフカリーとチキンカリーとタンドリーチキン。ガッツリと軽食のドリンク。本当にもうこのお肉とライスのあれ感情に。いや結構ムカついてる。もうあの撮影除外してる気持ちになってきて無理。タモさん、タモさん、こいつバカ。こいつ。ちょっとあんま。お前はなんかまずそうだね。お前はなんかまずそうだね。なんで抜いてんの？やばい。なんで抜いてんの？いや、俺が一番腹立つ。ちゃんと伝えたかった、お前で知り上げっから。うわ、えっ。リボンの息半分入っててめっちゃ臭かった。もう、え？うまそう。笑ってる。いつもこの反応だ。全然うまそうじゃねえわ。は？やんぞ。うっせぇ。これ結構本気出したらプロいから。結構上級者だなお前さては上級者だじゃあ俺もこれスモークチキン行くんじゃないで見ようっさ腹立つわこれよりいいこれめっちゃいい飯するタンドリーチキンガチだからねもう言っとこいやもうガチよ食ってないからマジ食ってないよ俺らこういう曲も真面目にやるんでだからこそ獲得した時うまいのよそういうこと幸せなんですよこれがコクがあるもんねこれそれがうざい はい。これはなしでしょ。なし。ほらねー。はい、がっつり当てます。お、はい、引退しろ。引退。引退しろ。これで引退はやばい。俺のシナリオ。引退する。俺のシナリオ。がっつり。がっつり。がっつり。気持ちいい。うまそう。ドイツで一番やばい。もう食べられないよ。自腹イベントプレゼント。ドリンクいただきました。ありがとうございます。お、あ、めっちゃいいですね。匂い、縄文時ぐらいしゃくれてる。すげえこと。美味しいご飯でございます。ハンバーグ。バーベキューハンバーグセット。まあチキンか。うめえ。おお。悪魔的だ。出ました。ということで、あの場が収まったことで、この紙コップがどんだけ可愛いかっていうのをちょっとレビューしていこうとか思うんですけど、やっぱりね、ドナルドとかね、あの BG とか。今回ディズニーシーということで、はい、ビールが追加されて、イエーイ、一生出ろ。わあ、一番楽しいし、ビールが追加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 。情緒不安定、この芳醇なソースの香りとこのブラックペッパーの匂いがね、そのナンバーワン、この俺王様です、ナンバーワン、王様ですけど、これが C で一番うまい、一番うまい、ダントツでうまいからですね。オブジャースマッターで2時間待ちで結構暗くなりましたよルーレット5回目5回目でこの時間から引退した選手も
救命措置があります。おお、まあそろそろじゃあビール飲みたいな。キョン、きれいに終わってしまいました。僕たち第2回目やりましたけれども、はい、ぜひ皆さんも学校の友達とか、恋人とこのルーレットで企画やってみてください。はい、ちょっとでも楽しんでもらえたらチャンネル登録とかよろしくお願いします。次のドールをしましょう。ファイアリス、はい、すぐ帰るよ、すぐ帰るよ。